JB23 ジムニーのシフトレバーがここよ。これは交換可能なんですね、実は。ボルトになってます。で、回転方向を止める溝なんですけど、交換すればいいと思いますね。あと樹脂のブッシュを交換したいとか、こっち側にも樹脂のブッシュがついてるので、まあ交換したいですね。これ注文しよう。